どういう企業に投資をすればいいんだと、奥野さん の講演とか拝見しててよく構造的に強靭な企業、いうお発言があると思いますが、これはどういう意味かということについて、これから投資をするにはどういう 目で企業を見ていけばいいのか、一般的にやっているその投資とは若干違うかもしれないですけれども、まず付加価値が高い産業、付加価値が高い産業ってえらい難しい言い方なので、簡単に言うとそれって必要なんですか、っていうこと、必要かどうか、世の中に必要か、でその必要なものを作るときに圧倒的な競争優位性、これもまた難しい言葉なので、それ強いですか、その企業は強いですかと、もうその企業に面と向かって喧嘩を仕掛けるのが嫌になるぐらい強いですか、っていうことです。でそれ3つ目、あとは長期的な長期ですね、これももっと簡単に言うと、それって続くんですか、続くんですか、この必要なんですか、強いんですか、続くんですか、これが丸々でベン図のちょうど重なったところのビジネスを見つけてしまったら、そんな会社はもう売り買いする必要ないんですよ。なるほど。もうそんな会社はもうそんなビジネスは持っちゃいたいんです。そこのオーナーになりたい、はいはいはい、っていうのがこの構造的に強靭な企業という発想ですね。なるほど、よくわかります。はい、具体的に言うとですね、ナイキの話、ナイキちょっと出てきましたけれども、ナイキってですね、今もうナイキのない世界って、あんまり想像できないですよね。はい、いわゆるスポーツシューズの世界で言うと、3割以上 の, マーケットシェアを持っています。トキアンダーマーあたりがこう、そうですね、結構押しかけてきましたんですけど、結局跳ね伸びましたね。はい、これが参入障壁なんですけど、じゃあ参入障壁の方から話を先にするとするとですね、やっぱりナイキが持っている参入障壁っていうのは一体何かというと、広告宣伝費なんですね。彼らって、売上がそれこそ 4,5 兆円あるわけです。そのうちの 10% 4,5 千億がですね、そういったその広告宣伝って言うと、テレビコマーシャルのように聞こえるかもしれないですけど、それだけじゃなくてですね、例えば大坂なおみさんがですね、ナイキの、キャップをかぶってナイキの靴を履いて、テニスをしていますと、タイガー・ウッズはもう言うまでもないです、マイケル・ジョーダンも昔からです、そういう人たちをサポートしながら、その人に合ったものを開発して、ナイキの靴っていいよねって思う、それをその 4,5 千億毎年できるわけです。この規模でできるのはもうはっきり言うとナイキかアディダスしかないです。残念ながらやっぱり大きい人が勝つ、ある意味ゲームの一種なんですね。これだけは全てじゃないですけど、で最初の付加価値の話、必要なんですかっていう話に戻るとですね、最近ピンクのシューズすごいじゃないですか、その厚底の中にですね、カーボンファイバーが入ってるやつですね、あれも結局基本的にはマラソンランナーってですね、薄底でですね、軽いものっていうのがもともとだったんですよね。そこに対して問題解決です、付加価値をつけるわけです。あれをつけることでですね、 42.195 キロ走る人はその反発力が半端ないわけです。っていう状態にすると、あれでどんどん記録が伸びるわけですね。そうするとみんな履きますよね。だから駅伝なんてもう 85% つけるでしょ、っていうこと。それから長期長寿あるんですか、続くんですか、もう 誰しもがね、健康で長生きしたいわけですよ。健康で長生きしたい、単に長生きしたい人なんていないわけですね。でなった時に世界中の人たちが走り始めるのは当たり前のこと。もうジョギングそのものは、ブームというよりもトレンドですよね、長い。そうですね、いや本当にその通りだと思います。だからやっぱりこの3つがちゃんと重なり合えばですね、やっぱり利益がずっと上がっていって、それに引きずられる形で株価がついていかざるを得ない、でこの3つの話っていうのは全部仮説なんですね。僕らも所詮外部の投資家ですから、外からしか見れないわけです。多分こうなんちゃうかな。でもその仮説を証明するためにですね、ナイキの場合であれば実際にそのワシントンに飛んでですね、その機関IR のチームに会って、でそこのその工場を見させてもらって、でそれだけではですね、やっぱりわからないわけです、なのでそれで実際にドイツに行ってですね、アディダスに行って同じことをするわけですね。競合に行き、で川上の企業に行き、川下の企業に行き、その3つの仮説っていうのが正しいのかどうかっていうのをネジをこう一つ一つですね、こう締めていく、
言ってみればちょっとものづくりみたいな、なるほど、そんなやり方でですね、一つ一つ丁寧に作って、じゃあもうこれってちゃんと走るよねってなったら、それをそのお客さんに届ける、投資家さんに届けて、でそれがずっと走り続けるのかどうかっていうのを、やっぱり毎年毎年ちゃんとこう行きながら、会社に行きながらこうチェックしながら、走らなくなったら別の会社に帰る、なるほど、っていうことをやってるのが運用者の仕事だなと思います。仮説を立ててそれを確認しに行くっていうのは、先ほど、うん、その投資と仕事って同じなんだよねっていう話を、うん、はい、なさいましたけども、これも同じですよね。だから普通の仕事をしてても仮説を立ててそれを検証していくっていうのが、うん、ビジネスのやり方でしょうから、はいはい、そういうことにつながっていくということですね。本当にそうですね、はい、そういうそのオーナーとして株を持つときにはですね、やっぱりこの3つの要素をですね、考えざるを得なくなるんですよね。なるほど。で、考えざるを得ないときにやっぱり自分でじゃあいろいろ調べたりとかですね、はい、やっぱり限界があったりは多分するんだと思うんですけれども、ね、はい、やっぱりそこをその自分で仮説を立てる、仮説を立てるっていうことに、はい、だけはやっぱりどんなビジネスをやってても一緒ですよね。一緒だと思います。ね、だとおっしゃる通りだと思います。はい。